さあ始まりましたビートライブ TV ナビゲーターのタボです。アシスタントの若菜です。ゆきです。よろしくお願いします。さて今週の特集はダンサーズプチドキュメントです。はい、普段聞けないダンサーの声、そしてその周りの人々の取材もしております。じっくりとご覧いただきましょう。 VTR ビートオン。アイリ17歳、高校3年生。ビートライブオフィシャルチームのリーダーを務めるほか、ビートライブ TV のリポーターとしても活躍中です。まずはダンスを始めたきっかけを教えてください。ママがジャニーズファンで、3歳ぐらいの時からコンサートに行き続けてるんですけど、そのパフォーマンスとかを見て自分も踊りたいってなったのがきっかけです。2011年、ビートライブオフィシャルチームのオーディションに受かった愛理は、高校3年生になった2012年チームのリーダーとなりました。さまざまなイベントでチームを牽引しつつ、見る人にストリートダンスの楽しさを伝えています。愛理はもうすごい頑張り屋さんで、レッスンも休まへんし、やっぱ踊ってて花があるんで、今のままよく成長していってください。ダンススクールで培った技術を高校の文化活動でも活かしています。文化祭でのクラス対抗ダンスコンテスト、振付指導はもちろん愛理です。ダンスに初めて触れるクラスメートたちもこんなに楽しそうに踊っています。でも愛理は超頼りがいあるし、でもめっちゃ楽しくやってくれはるし、クラスでもリーダーとしてしっかり責任持って引っ張ってくれてます。踊り出したらすごいかっこいいけど、普段はすごい普通の女の子です。ダンス以外に愛理が大好きなことといえば、やっぱりおしゃれですね。服選びのこだわりを聞かせてください。オールジャンル着こなせるような人になりたいので、自分の可愛いって思ったものを買うって感じやし、ダンスにファッションに青春真っ只中のアイリですが、高校3年生として進路はどのように考えているのでしょうか。周りがもうみんな受験する中で、私はしないんですけど、一応の予定ではダンス留学に行こうかなっていう感じで。アイリの進路希望に関して保護者の方はどう思っておられるのでしょうか。この子がやりたいって思うことはよく考えて、じゃあ始めるようにっていう話し合いをして、でダンスもそうだったんですけど、一体やりたいんだっていうことで始めたことだったので、これからもアイリがやりたいっていうことに関しては全面応援はしたいと思ってますし、その中でいつかもアイリがもう親の力を借りなくても自分一人で目標を決めて進んでいってくれることを願って、これからも見守っていきたいなと思っています。将来いろいろな目標もあるんですけど、結局はやっぱりダンス通じてもみんなに笑顔になってもらいたいのと、みんなを楽しませれたらいいなって一番思ってるので、それが夢だと思います。アイリ17歳、高校3年生、夢はまだまだ続きます。